本日、イエス・キリストの十字架の死を記念する礼拝にあたり、パウロの書簡から学んでいきたいと思います。コリントの信徒への手紙を書いたパウロが、福音を全世界に伝えようと、ユダヤから船に乗って当時の世界各地を巡ったことはよく知られています。私がギリシャのアテネに行った時、パウロがそこに立って演説したというアレオパゴスという大きな岩がありました。私はその岩にさらに向かい合ってアテネの中心を占める大きな山と有名なパルテノン神殿が立ちはだかっているのを見て、パウロはたった一人でギリシャの神々と立ち向かっていたのかと思って驚いたものです。その場所から車で1時間ほどの距離のところにコリントがあります。昔栄えた町は今は廃墟になっていました。パウロがアテネやコリントで戦った相手は大変大きかったんですね。何しろそこは輝かしい文化を持つギリシャの中心地なのですから。見事な建築や美術品、人々を熱狂させたスポーツの祭典、洗練されたファッションや食文化もあったのではないでしょうか。何よりそこは世界に冠たる、学問の都だったわけです。プラトンとかアリストテレスとかピタゴラスとか、ユークリッドとか、そういう科学者の名前がきら星のように輝いていますけれども、こういった学問によって刺激され、頭を鍛えられた人々に向かって、どうやってイエス・キリストのことを述べ伝えていくか。そこにパウロの並々ならぬ苦労があったと思うのです。で、ギリシャの人々にとって、パウロが語っていることは信じがたいことであったに違いありません。好奇心が旺盛で、何か新しいことを話したり聞いたりすることに時を過ごしていたという人々と、パウロの間の会話を多少想像を交えて再現してみました。パウロは言います。あなた方を救うのはギリシャの神々でもローマ皇帝でもありません。ギリシャ人は尋ねます。ではそれは誰なのか。パウロは答えます。ユダヤから出たイエスというお方です。このお方は神の子でキリスト、救い主であられます。それは何を行った人なのか。キリストはすべての人の罪の身代わりとなって十字架の上で死なれました。ギリシャ人はここでパウロの言うことが分からなくなったはずです。ギリシャの人々が信じている神々とパウロが信じている神とがまるで違っていたからです。神というのはギリシャの人々にとって憧れの存在でありました。富、力、知恵、美しさ、人間の憧れるすべてのものが神々のもとにありました。そうした神々が死を味わうことはありません。神々は永遠に変わることなく、また死ぬこともない存在だとされていたのです。ですから神の子で救い主であるお方が十字架の上で死ぬなどとは到底信じられないわけですね。で、十字架というのは口にするのも恐ろしい、死刑の中でも最も残酷なもので、一番罪の重い犯罪人を処刑する方法でありました。で、ギリシャ人にとってそもそも十字架につけられたキリストという言葉は成り立ちません。十字架につけられたものはキリストではないし、キリストなら十字架につけられるはずはない。
ギリシャの人々が理路整然と考えた結論は、そのようなものであったはずです。こうした人々の中で、最初はごく少数でありますけれども、イエス様を信じる人々が起こされ、コリントに教会ができました。ただそこはいろいろな面で大変問題の多い教会でした。パウロはこの教会のために心を砕き、祈って思いの丈を手紙にしたためましたが、その中で、今日のところですけれども、福音の確信に一気に迫ります。それが十字架の言葉は神の力ですということなんですね。十字架の言葉というのは聞き慣れない言葉ではないでしょうか。十字架と言葉とどう結びつくのでしょうか。で、この部分ですね、口語訳聖書で見てみますと、十字架の言葉の部分が一つの字なんですね。つまり言語の言という字だけになっていました。ヨハネ福音書の冒頭に初めに言葉があったというふうに書いてあります。それも言だけですよね。一字で書いてあります。それと同じ言い回しが使われているんですね。つまりこの十字架の言葉の、言葉っていうのは私たちが普通考えている言葉とはちょっと違うんですね。葉っぱの字がない言葉です。で、こういうふうに見ていきますとですね、十字架の言葉というのはイエス様の十字架が語ること、簡単に言えば十字架の教えということでしょう。イエス様の十字架という出来事があって、そこから出てくる教えというふうに考えることができます。で、教会はいつもイエス様のことを語っていますが、それはイエス様を偉人として仰いでその徳を子々孫々語り伝えようというのではないのです。イエス様がガリラヤ湖のほとりで説教したり、また病気の人を癒したりということはもちろん大切なことですけれども、これを横に置いても何より語らなければならないことが十字架です。パウロはここで偉人としてのイエス様を語ろうとはいたします。そうではなく、十字架にかけられたイエス様と、そこからあふれ出てくることを語るのです。誰がそんな話を喜んで聞くのかと思うような話ですね。そういう話をするんですね。十字架の言葉は神の力です。ここに伝道者パウロの揺るがぬ確信があります。神の力はキリストの十字架に現れている。キリストの十字架を見上げると神の力が見えている。それがはっきりわかるのか。十字架は私たち全てを救う力なのだと。しかしこれは人間の常識を全く超えたことであるに違いありません。パウロはギリシャの人々が思い描いているのとは全く別の切り口から語り始めます。十字架の言葉は滅んでいく者にとっては愚かなものですが、私たち救われる者には神の力です。それはこう書いてあるからです。私は知恵ある者の知恵を滅ぼし、賢い者の賢さを意味のないものにする。神学
括でくくられた言葉はイザヤ書29章14節からの引用です。パウロの言葉の中に愚かな、賢い、この2つが繰り返して出てきます。愚かさと、賢さ、それ知恵ということを比べているのです。その中で愚かさについては、21節に宣教という愚かな手段と書いてありますように、宣教ということについても現れています。宣教とは今私がしているように、説教を中心とする教会の営みですが、そういうことは愚かなことだとパウロは言うのですね。私もそう思うことがあります。私が毎週日曜日の礼拝で30分ほど語ったところで世の中が変わるわけではありません。それもですね、みんなを喜ばせるような明るく楽しい話、力づけるような話ならともかくも、特に十字架につけられた神の子について話すとなりますと、これはこの話を作る方も難しいし、聞いてる皆さんに喜んでもらえるとはなかなか思いにくいんですね。そんなことは虚しい愚かなことではないかと思わされることもあるんですが、これに対して聖書が、いや、そんなことはありません、あなたのしていることは立派なことですと褒めてくれるのかと思ったら、それも違う。お前のしていることはやはり愚かなことだと言ってるわけですね。宣教という愚かな手段と言ってるわけですから、そういうふうに言ってることになるわけです。そうしてさらにそれが発展して25節では、神の愚かさというのですから、もう何をか言わんやです。つまりパウロは神様は愚かな方だとすら言っているんですね。神様ご自身が愚かな方だとすると、神様に仕えるパウロすべての人間も愚かな者たちになってしまうでしょう。そこで宣教という愚かな手段ということについてもう少し考えてみたいと思います。ここでは宣教とか説教とかだけではなくて、もっと気の利いたやり方があると言っているのではありません。教会がいろいろ楽しいイベントをですねやって、それで信徒を集めましょうという、そんなことを言ってるのではないんです。愚かなのはむしろそこで語られている内容です。パウロは23節で、私たちは十字架につけられたキリストを述べ伝えていますと言っています。十字架につけられたキリストこそパウロが語り、教会が語っていること、つまり宣教や説教の、中心的な内容ですね。パウロはこれを語ることが愚かだというのです。その結果はどうなるか。23節に書いてある通り、ユダヤ人にはつまずかせるもの、異邦人には愚かなものでありました。ここでユダヤ人というのは、ユダヤ本国とローマ帝国の各地にいるユダヤ人で、コリントの町にも住んでいました。異邦人というのは本来ユダヤ人以外の人々を指す言葉で、この場合はギリシャ人ということになります。どちらの人々もなかなか十字架につけられたキリストのことを信じようとはいたしません。その理由は、まずユダヤ人について、ユダヤ人は印を求めると書いてありますね。
ユダヤ人はイエス様の上にこの方がキリストであるという目に見える印を求めました。ユダヤ人は自分たちが世界の中でただ一つ神に選ばれたということを信じる誇り高い民族なので、そういう民族的な優越感を満足させてくれるような救い主を求めたのです。そこから見るとイエス様は失格でした。特に、申命記21章23節に、木にかけられた死体は神に呪われたものと書いてあるところから見て、十字架につけられたものが救い主であるはずがないと考えるのです。申命記21章23節、木にかけられた死体は神に呪われたもの、こう書いてあるのが大変強烈だったと思います。ユダヤ人たちは、何と申しましょう、イエス様が神の呪いまで引き受けてくださったということに思いが及びません。それゆえつまずいたのです。他方、異邦人、すなわちギリシャ人は、昔から知恵を探していました。彼らはパウロから知恵のある人はどこにいる、学者はどこにいる、この世の論客はどこにいると書かれてカチンときたのではないでしょうか。我が国には世界に冠たる知識人がいるのに何ということを言うのか。もしもパウロがシュエスの教えからただ敵を愛せよとか、自分がしてほしいと思うことを人にもしなさいといったことだけを語ったのなら、ギリシャ人としてもそれは立派な知恵ある教えだと言って耳を傾けたかもしれません。しかし十字架につけられたキリストはそれとは格段に違うんですね。それは彼らの知恵を求める思いを到底満足させるものではありません。ですから伝道は困難を極めたと思いますけれども、しかしパウロはその人たちの中に入って伝道し、そして歴史が語る通り信徒を増やしていったのです。その理由については、使徒言語録を学ぶときに明らかになるでしょう。それではユダヤ人でもギリシャ人でもない私たちはどうなのでしょうか。私たちは一方でユダヤ人のように印を求め、またギリシャ人のように知恵をも求めています。イエス様が神の子でありキリストである印が欲しいと思います。しかしそれは心の目が曇っていたら見えません。目を凝らしてみれば十字架そのものが印であることがわかるはずです。しかしユダヤ人と同じで呪われた十字架の死がまさか歴史上最も尊いもので、それがまた自分のためであったなどということにはなかなか思いが及ばないのです。私たちはまたイエス様の中にこの世をうまく渡っていく知恵を求めています。もしもイエス様のことを勉強したら頭が良くなって世の中の仕組みがよく分かるようになるとか、イエス様のことを勉強したら最高のセールスマンになれるなどと言われると興味が湧くのではないかと思うのですが、それとは違うことを聞くと
強して何の役に立つのかと思ってしまうんです。したがってどちらにしても十字架の言葉というのは愚かなものとして私たちの前からも投げ捨てられる危険があります。今も多くの人がこの理由によってつまりイエス様が十字架につけられたという理由をもって教会の門をくぐろうとはいたします。したがって教会は相も変わらず愚かなことを続けているのです。しかしながらそこから新しい世界が始まります。十字架の言葉は滅んでいく人々にとっては愚かなものですが、私たち救われる者にとっては神の力です。で、このことは救われる者は滅んでいく人々よりも賢く知恵あるものだというのではありません。むしろ反対で、この世の基準ではずっと愚かだと言って良いようなものです。皆さんも信者でない人たちを前に自分が愚かなように思えて悩んだことがありはしなかったでしょうか。しかし私たちはある時から吹っ切れたようになって、もうそれ以降もうそんなことは考えないようになったんですね。まだそこまで行っていない人でも必ずそうなるようになります。ユダヤ人やギリシャ人の印や知恵を求める生き方というのは一見賢そうに見えても実はそうではありません。周りからどう思われようと自分が罪人であることを認め、キリストが十字架上で死なれることによって罪が担われ許されたことを信じる者は、そこから得たこの世にはない恵みを二度と手放そうとはいたしません。でそれは上へ上へと登って少しでも偉くなろう、権力を握ろう、お金持ちになろうという生き方ではありません。キリストは天で父なる神の身元におられたのに、わざわざこの低い世界に降りてこられた。そして最後にはどんな穴よりも深い深淵において死なれました。ですからキリストに従う者ならば、キリストに倣って低いところへ、弱い人、より貧しい人のところへと向かって歩いていこうとするものです。そのことが周りから愚かなことのように見えるのはもちろんですけれども、そこにしか神と共に人生を全うする世界はないのです。最後に、半ば余談になりますけれども、皆さんは足跡という詩をご存知ではないかと思います。あるよ私は夢を見た。私は主と一緒だった。しかし砂の上には一人の足跡しかなかった。そこで主に文句を言うと主は答えられた。足跡が一つだったとき、私はあなたを背負って歩いていたのだと。有名な詩ですね。主イエスは私たちが滅びに落ちないよう、私たちを背負っていてくださいます。ただそれはどういう意味においてなのでしょうか。詩はそこで終わっていますけれども、私はこの詩にさらに先があるように思えて、なりません。先があるというか、もっと深めて考えてみたいと思っているのです。イエス様が人を背負っていたとしたら、イエス様が十字架にかけられるとき、その人を下ろしてか
様が身代わりとなってくださったから、私たち一人一人無傷で言われるのです。しかし本当にそれだけなのか。もしかするとイエス様は私たち一人一人を背負ったまま十字架につけられたのかもしれません。そして私たち古い自分が貼り付けにされ、罪から救い出されるということがなかったのかどうか、これはよく考えていきたいと思います。いきなりそんなこと言われても何を言ってるか皆さんわからないかもしれませんけれども、こういうことには聖書に根拠があるんですね。聞いててください。パウロはローマ書の6章8節でこう書いています。私たちはキリストと共に死んだのなら、キリストと共に生きることにもなると信じます。私たちはキリストと共に死んだのなら、キリストと共に生きることにもなると信じます。キリストと共に死ぬというのは大変難解なことなんですけれども、ローマ書だけでもいろんなところにそういうことが書いてありまして、そこまで私たちは考えを深めていくべきだと思います。もちろん今日は時間がないんですけれども、私たちこれまでイエス様が自分の罪の身代わりの死を遂げてくださったということを感謝してまいりました。しかしまだその先があるように思われます。古い自分がキリストと共に貼り付けにされて死んだ。そうして自分が新しく生きるようになったという、言ってみれば謎のメッセージですけれども、さらにそういうところまで私たち先に進んで考え、それによってさらに神様の素晴らしさをたたえることができるようになっていくようなことを願っております。お祈りをいたします。天の父なる神様、主路の主立礼拝でイエス様のご受難を思い、このように礼拝を捧げることができた恵みを感謝いたします。神様は今、十字架の言葉が人間を救う神の力であることを示してくださいました。どうかこのことが私たちにとって古い自分に逆らって自分の上に事実となっていきますよう、どうか私たちに、この不信仰な私たちに十字架上のイエス様を見上げ伝える日々を与えてください。神様、私たちはイエス様の開かれた道に従っていこうと思っています。しかしすぐにこの世の華やかさに憧れる思いや怠惰な思いがそれを引き止めます。イエス様に従うことがただの建前にだけになってしまう。教会に関わることが愚かなことのように思いがちになるのです。神様、私たちが根がなくてすぐに枯れてしまうようなものではなく、良い地に落ちて豊かな実を結ぶ信仰者であるため、日々必要な備えをさせてください。広島長塚教会のために祈ります。この教会がいつも十字架の言葉を正しく力強く語っていくことができますよう、私たちを同じ思いとし訓練し、戒め、また恵みをもって導いてください。またこの同じ恵みが日本中にあるキリスト教会の上にもありますよう、教会なくしてこの国に救いはないからです。神様を賛美いたします。
この祈りを主イエス・キリストの皆によってお捧げいたします。アーメン。賛美歌